召喚に応じ参上いたしました。アーチャーのサーヴァント、清少納言と申します。すでに筆を置いた我が身ではありますが、このあふれる知識が役立つこともありましょう。間違ってても責任持ちませんが。挨拶ってこんなもんでいいかな。これからよろしくね、ちゃんましゅ。どうよ、ちゃんましゅ。かわいいプラスかわいいイコールもっとかわいいの極み。こんなのもう犯罪じゃん。かわいすぎざいやで。やばい、私ちゃん捕まっちゃう。ちゃんまず、週に一回面会に来てよね。はい、変わったって変わってないじゃん。変わるのはこの次？そういうの早く言ってよ。ぐえまさかまたこいつを着る日が来ようとは。いいよいいよ、こいつを引きずってカルデアの廊下ピッカピカにしてやるもんね。意外と似合ってる？ありがとう。ここまでしてくれたちゃんマスには見せてあげるね。これが私の宝物たち。一つ一つに思い出の詰まった私の印。きっとこれからも増えていくだろうけど、一番大切なものはここにはないの。でも今は寂しくないよ。一緒にいてくれてありがとう、マスター。レベルアップアドバンス、ブイブイ。イエーイ、テンション上げぽよー。いや、ぽよってなんだ。やったー、あたしちゃんのレベル上がりすぎ。あたしちゃんめっちゃくちゃ暇なんですけど。こういう時は部屋にこもってても仕方ないよ。まずは行動開始、楽しいこと探しに行こうぜ。戦うのあんまり好きじゃないんだよね。いや、働きたくのうございますとかじゃなくて、他にやりたいことが多すぎるっつうかさ。あ、一緒に遊んでくれたらやる気出るかも。本当に困ってる時はちゃんと言いなよ。あたしちゃんガチンコのピンチだったら秒で駆けつけっから。まあ頼りにはならないかもだけど。いや、むしろ頼ってこい。そこんとこよろしく。いやー、紫式部だよ、紫式部。こんなところで会えるなんて運命感じない？なんか感動的なイベントもあった気がするし、これも親友と言っても過言じゃなくなくない？え、紫式部日記？あれはツンデレって言うんだぞ、ちゃんます。壁いいよね、おさかべ姫。日本のサーヴァントで、しかも作家らしいじゃん。こんなのもう気が合うに決まってんじゃん。でも遊びに行ったら帰れ帰れって物が飛んでくるんだよね。恥ずかしがり屋さんめ。鈴鹿パイセンパーナイスわ、マジ神っすわ。本当に神様？マジで？でもほんとすごいの、神もう全然マイク離さないの。次はちゃんますも一緒に行こうよ、耐久カラオケ。見て見て、ちゃんます、ほらネイルアート、名物にやってもらったんだ。
すっごい文句言ってたけど、なんだかんだ面倒見いいよね。あとは恋愛相談に乗ったりして。え、あれ女王様なの？マジで？子供たちを扇動して食堂襲撃、そしておやつ強奪。誰が悪いのかといえば、まあ私ちゃんなんですけど。でもあの赤い人もそこまで怒らなくてもいいじゃん。正座しすぎてあざできたっつーの。あれ、絶対生きてた頃は学校の先生かなんかだよ。うん。藤原道長の側近、源氏の棟梁。なんか顔合わせると気まずいんだよね。それに間近で見るととにかく迫力がすげえっつうか。何詰まってんだろうなあれ。さっきさ、食堂通りがかったら大江山の鬼が子供と一緒におやつ食べてたんだけど。どうなってんのカルデア。さっきさ、お風呂入ってきたら大江山の鬼がお酒飲んでたんだけど。どうなってんのカルデア。今通路に悪魔いたんだけど。あのファッションセンスバナいって。あんなのマジリスペクトだって。それどこの店で買ったのって聞いても企業秘密だって教えてくれなくてさ。でもアメちゃんもらった。あいついい悪魔じゃん。黒ひって面白いよね。一見こわもてなんだけど、すっごい変なおっさん。いろんな本持ってるらしいから部屋に遊びに行きたいって言ってるんだけど、なんか全力で拒否られるんだよね。なんで？ゲオゲオじゃなくてゲオルギウス先生に写真見せてもらったんだけどさ、映えがすごいの。もうめっちゃ映えてんの。例えるならこう、3ターンくらい何もかも受け止めてくれそうな懐の広さを感じるよね。あたしちゃん本気で弟子入りしようかな。あたしちゃんが好きなこと？え、それ聞いちゃう？話めっちゃ長くなるけどいい？嫌いなもの？そりゃたくさんあるよ。でもね、好きなことばっか考えてたらそんなの全部忘れちゃうんだな。チャマスはどう？嫌いなもののことで頭はいっぱいになってない？チャマスはもし手に入ったら何をお願いする？あたしちゃんの望みはね、まあ叶わなくてもいいや。もし拾ったらちゃんマスにあげるよ。やべえぞちゃんマス、イベントだ。何のイベントかって？いや知らんけど、でもマジでヤバいやつだって絶対。ほらほら、早くしないと置いてっちゃうぞ。呼び方、清少納言じゃなくて清少納言ね。実家が清原だから清の字を取って、あとは役職名の小納言。でも別にあたしちゃんが小納言だったわけじゃなくて。めんどくさ。なぎこさんって呼びな。なんでアーチャーなのかって？いや、わからん。あたしちゃんもわからん。蹴鞠は好きだし別にいいんだけどさ。ちゃんマスも細かいこと気にしたら負けだぜ。最近思い出したことがあるんだけどさ、宮廷にいた頃ザ・文学少女って感じのすっごい綺麗な子を見かけたのね。うーわやっべえ、お友達になりてーとか言ってたら結局それっきり会えなくってさ。いやほんとどこの誰だったのやら。ちゃんマスはさ、すっごい大切なものをなくしたことはある？うん、そっか。それでも頑張ってきたんだね。私はダメだな。なんか燃え尽きちゃったっつうか、やり遂げちゃったっつうか、今まさに余生の真っ最中みたいな。
もう二度と筆を取ることはないって、なんとなく思ってるけど、いつかまた書かずにいられなくなるような、そんな何かと出会えるのかな。ここって、楽しいこと多すぎなんだよね。写真にでも残しておかないと、少しずつ忘れちゃいそう。でも、全部が大事な思い出だもん。一つも取りこぼしたくないな。だって、私が新しく何かを書き残すとしたら、それはきっと…なんつって、うわ